広がるスカイプリキュアのキラキラおしゃべり目覚まし時を開けます。楽しい幼稚園の付録でした。型を召喚。そう。プチプチで包まれてる。イエーイ。プチプチから出てきた。説明書を読んでいくよ。通り魔電池を入れるみたいだよ。待って。ドライバーの大きさミスってる。